はい、おはようございます。キンキン大豆が読めますが小豆は読めませんでした。漢字は苦手だけど男らしさだけは大事にしたい MS ジャパンです。今日もします。さあ今日もですね、いろんなものをキンキンごとだけぶち込んで読んでいくキンキンシリーズ、これをねやっていきましょう。よろしくお願いします。さあ今日のね冒頭ミキマロさんからでした。これはですね、アサヒ特製ブレンド16茶をガブ飲みしてる動画にくれてます。この16茶ですね、いろんなものがね入ってるまあお茶なんですけども、こまめと書いてなんて読むみたいな感じでよく読めずんですね。答えはね、小豆だったらしいんですけども、ほんと漢字が苦手で、まあ、そこに対してね三木さんからのいじりが入ってますと、ほんとにありがとうございます。さあからのコメント紹介いきましょう。これがですね1年以上前のコメントになります。のてらさんからで、コメントね4行目からですね変なリクエストになってしまうんですが、私事なのですが今月の30日が誕生日で、その日の動画でもおめでとうと言っていただけたら天に召されますと。これがですね、まあ、今日ですね1月30日なんですよ。それの1年以上前にこのコメントをもらってますと。その時のコメントに対する僕の返信がこちらですと。ありがとうございますから、30日に公開する動画はすでに撮影編集済みですと。ちなみに特定の方の誕生日当日にお祝いする動画はこれまで作ったことがなくて、今後初めて作る予定なのが毎日神コメントをくれるミキマロさんですと。ご本人にもその旨を伝えてましたので、この野寺さんからのリクエストはですね1年後ですね2023年の1月30日にお祝いする動画を作らせてくださいって返したんですけども、さあ大変お待たせしました。本当に1年以上ねお待たせしましたけども、お誕生日おめでとうございます。おいくつぐらいなのか何なのかもさっぱりね情報も分かんなくてね分かりませんけども、本当にお待たせしました。さあ祝杯をねあげていきましょう。というわけで今日飲んでいくのこちらですね、買ってきましたブリュードックのプラネットペールエールって名前のビールです。めちゃくちゃかっこいい名前ですね。原産地はスコットランドで、アルコール分 4% と飲みやすそうですね。軽く調べてみましたけども、この商品に関するね、これといった情報がね、よくわかりませんけども、まあ、プラネットっていうのは地球で、それをですね、商品名にこうしてるっていうのはすごいですよね。よし、ぶっ決めていきましょう。さあ、今日もキンキンに凍ったジョッキ登場。やっぱりこれだわ。ジョッキ近く当たった。よし。さあ、行きましょう。さて、色が気になるな。あった。それ。うわ、匂いがいいぞ。これはうまそうだな。ブリュードッグやりおるな、まあ、めっちゃ綺麗だわ。うわ、匂いいいわ。かあ、やば、はあ、色めちゃくちゃ綺麗。匂い、はい、うまそう。これはうまい。やば、この色すごいな。べっぴんさんですね。やば。さて飲んでいきますか。ということで、じゃあノーティラさんですね、本当にお誕生日おめでとうございます。素敵な一年になりますように、祝ってね乾杯していきましょう。いただきます。乾杯。めちゃくちゃうまい。うーわー、うまがー。はい、お疲れ様でした。ガブ飲みしてやりました。今日のやつですね、もう匂いからすっごいいい匂いで、さっきちょっと調べてね、今書いてましたけど、トロピカルでフルーティーでね、ジューシーですね。ビールってね、こんなにうまいんですかぐらいね、本当に美味しい味のビールしてますね。やばい。いや、毎日飲みたいな、箱買いしようかな、それぐらい美味しいビールだったんで、もしですね、まあ、飲んでみたくなった、気になった方でしたら、ぜひね、試してみてください。さあ、最後ね、次回告知、明日なんですけども、今年初のですね、まあ、大きな買い物をしてしまいまして、金額441万5千ですね。やっちゃいましたね。というわけで、そのね、買い物をちょっと報告するような動画やっていこうと思ってるんで、よかったら次回の動画もぜひご視聴します。はい。では、本日もご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。バイバイ。ノーティラさん、本当におめでとうございます。オーライ、サンクス。